AppleiPhone は iPhone 5S は、Appleが開発したタッチスクリーンベースのスマートフォンである。iPhone 5の後続機であり、iPhone の第七世代目の機種である。2013年9月10日、アメリカカリフォルニア州クパチーノのApple本社にて、本機種のミドルレンジとなる iPhone 5C と共に発表され、同20日にアメリカ、カナダ、イギリス、ドイツ、フランス、日本、中国、香港、シンガポール、オーストラリア、プエルトリコで発売が開始された。日本国内では、従来のソフトバンクモバイルと KDDI、沖縄セルラー電話連合に加え、今機種より新たに NTT ドコモからも販売されるようになった。これにより、日本国内の主要3キャリアすべてで iPhone を取り扱うこととなった。同年11月22日、日本市場でも Apple Store で SIMフリーモデルの販売を開始した。2014年9月に後継機にあたる iPhone 6、iPhone 6 Plus が販売開始してからも 6.6 Plus が大型化したことに伴い、4インチクラスの iPhone として 5S は継続して販売。2016年3月に4インチクラスの後継機 iPhone SEが販売開始。Apple Store での販売を終了した。また、2016年に入り格安、携帯電話ブランドからの販売が始まり、2016年3月4日にはソフトバンク系のY、mobileブランドからも発売開始。同年7月15日には、KDDI 系のUQコミュニケーションズのUQモービレ。2017年3月25日、両ブランドが後継機である。iPhone SE を発売したことに伴い、iPhone 5S の販売は共に終了した。2019年9月20日に配信が開始された iOS 13は対象外の機種であるが、2020年11月、現在 iOS 12でのサポートは続いている。iPhone 5の正統的な後継機種で、画面サイズ、筐体サイズは iPhone 5を踏襲しつつも、新たな機能が実装された。そして、女性の方、手の小さい方、お子さんは、手に持ちやすいサイズ。そして、iPhone 5と、この iPhone 5S は、同じような外観の iPhone SE はオルトへの対応や、ライブフォトスなどの性能や、機能の点で大幅に違う。SoC は新たに Apple A7 を採用し、スマートフォンでは、初となる 64bit アーキテクチャとなっている。なお、Appleでは CPU と GPU は iPhone 5に比べ2倍の性能と謳っている。2008年初代 iPhone からは56倍の性能。グラフィックス面では、Opangle ES3.0 をサポート、ビデオ撮影のフレームレートも向上している。A7 とは別に、新たに、モーション処理専用の子プロセッサ、Apple M7 を追加し、加速度センサー、ジャイロセンサー、電子コンパスの信号を総合的に処理し、iPhone の状態のみならず、iPhone を保持するユーザーがどのような状態なのかまで判別できる。これらの処理を A7 からオフロードしてバッテリー消費を減らしながら常時監視することが可能になり、フィットネス分野における有用性が高まった。iPhone の象徴である丸型のホームボタンには指紋認証センサータッチ ID が初めて搭載された。ホームボタンの周囲に感知リングがあり、その下にある容量性センサーによって指紋を検出する。過去の iPhone にあった角の取れた四角のアイコンはなくなっている。背面のアイサイトカメラは800万画素と iPhone 5と変わらないものの、レンズの開放開野帯を iPhone 5の F2.4 から F2.2 にし、感度は 33% 向上した。イメージセンサーの1ピクセルあたりの面積を 15% 向上させ、1.3.2型から1.2.8型へと大型化された。センサーは新しく、XMA RS4 モービレが搭載されている。LED フラッシュは白色とアンバーの2色を搭載したトゥルートーンフラッシュになり、1000通りの中から最適な明るさや色温度が得られるようになっている。写真撮影では自動手ブレ補正に対応した。動画撮影では
720p 時に秒間120フレームでのスローモーション撮影も可能となった。カラーバリエーションはこれまでの2色からゴールドの追加とブラックからスペースグレーへ変更され、本体の円や背面に採用されている。iPhone 5では対応する LTE バンドごとに3種類のモデルが発売されたが、iPhone 5S では5モデルに増えている。このうち、モデル A1533 は 3G の違いで GSM モデルと CDMA モデルにさらに分かれており、モデル A1530 は TD-LTE の使用帯域であるバンド38から40と TD-SCDMA に対応している。中国では中国移動通信の TD-LTE 及び TD-SCDMA に対応したモデル A1518 が認可されたとの報道がなされ、2013年1月17日より同モデルの発売を開始、中国移動の TD-LTE、TD-SCDMA に対応し、仕様上は A1530 と同一だが、フロッピーディスクドライブ、LTE-3つは海外ローミング時のみ対応する。日本国内では、いずれのキャリアも A1453 のモデルで発売され、これまでのバンド1と3に加え、新たに au の 800MHz 帯、ソフトバンクモバイルの 900MHz 帯、NTT ドコモの 800MHz 帯での利用が可能となった。従来機種同様、OS は iOS であり、本モデルでのバージョンは iOS 7である。iOS 7では、これまで iPhone 本体のデザインの担当責任者であったジョナサン・アイブが参加し、ユーザーインターフェースを従前の立体感を持たせたデザインから平面を主張したデザインへと変更したため、直感的ではない。わかりにくい、かっこ悪いなどの不平不満とともに、多数の問題点が指摘されるなど賛否両論が噴出した。出典、Appleニュースルームアーカイブ公式表記が 5S と小文字になっている。ありがとうございます。